アイテム番号 SCP-034JP。 オブジェクトクラス、ユークリッド。特別収容プロトコル SCP-034JP は、サイト8181の標準人型収容所に収容され、一般的な人型オブジェクトとして扱ってください。出入り口には常に2人以上の武装した警備員を配置してください。実験、およびインタビューにはセキュリティプロトコル2以上の博士の許可が必要です。3ヶ月に一度精密検査を行い、特に子宮周辺部の X 線検査は必ず行ってください。検査記録はすべて担当職員に報告されます。説明 SCP-034JP は身長160。CM 体重61。kg。現在3歳の日本人女性で、平均的な容姿をしています。DNA 鑑定の結果に異常は見当たりませんでしたが、医学的検査により SCP-034JP の子宮部周辺に最大約10センチほどの袋状の器官が6つ存在し、子宮内部と接続されていることが分かっています。対象は偽造された戸籍を所得していましたが、財団による調査により岩手県、村の出身で同地の行政に養子として届けられていることが判明しています。父親は行方不明。母親はすでに死亡が確認されています。また、兄弟にあたる人物も現在のところ確認できていません。同地で男性の行方不明事件が過去、県発生していることが財団の調べにより分かっています。SCP-034JP は判明しているだけで過去8件の行方不明事件に関わっており、重要参考人として警察により調査され、対象がホテル営業施設において男性と共に宿泊後、一人でチェックアウトするといった行動が過去に2件報告されたため警察内部の財団エージェントの興味を引き、観察対象とされました。財団は対象が頻繁に使用している宿泊施設を買収。監視装置をつけた部屋に対象を誘導することにより異常性の確認に成功。対象を SCP-034JP として確保しました。SCP-034JP が異性と性交渉を行った際、相手となった男性は即座に強い不快感を訴え、自ら、もしくは SCP-034JP に促されて風呂場へ移動します。その後男性は、時間にわたって嘔吐と吐血を続け、体が急激に前減し最終的に約 10cm のサイズにまで縮小してしまいます。ただし対象の睾丸部だけは収縮しません。この状態となった男性を便宜上 SCP-034JP1 とします。SCP-034JP は YU 状態となった SCP-034JP1 を膣内に挿入。蒸気の空いている子宮周辺器官へと前導運動によって運ばれます。その後、SCP-034JP1 は子宮周辺器官から伸びた糸口とへそ部分で接続され栄養を得るとともに定期的に精液を子宮内に排出します。SCP-034JP は排出された精液によって妊娠します。妊娠は対象内部に取り込まれた SCP-034JP1 の人数と同じ多胎児妊娠し、年に一度出産を行います。子宮周辺器官は6つあるため最大6人まで多胎児妊娠が可能であると思われます。現在判明している範囲で合計32人の SCP-034JP が出産したオブジェクトを調査の上、うち28名の男児を観察対象とし、4名の女児を確保しました。女児はいずれも SCP-034JP と同じ身体的特徴を有しており、外科手術により子宮の摘出後、観察対象として財団管理下の児童養護施設へ移送を行いました。以下は SCP-034JP への最初のインタビュー記録です。インタビューには、七姿勢の武装をした警備員立ち会いのもと、女性博士によって行われました。インタビュー記録20、年3月8日。こんにちは、SCP-034JP。落ち着いて、話をいたしましょう。何なのよあんたたち、こんなことが許されると思ってるの？答える義務はありません。あなたは現在、8件の行方不明事件及び複数の死体遺棄、児童虐待遺棄、公文書偽造、
詐欺などの重要参考人として捜査が行われています。私を脅す気だったら何だってのよ。警察に突き出せばいいでしょ。それには及びません。むしろあなたは我々に保護されています。我々はあなたに興味があるんです。子供に合わせて。要望として記録いたします。SCP-34JP。その番号で呼ぶのやめなさいよ。要望として記録いたします。SCP-34JP。私の子供たちはどうしてるの？確認しているすべての児童に対して観察を続けております。あなたは過去にかなりの人数の出産をしていますが、4人の女児を残してすべて育児を放棄していますね。そんなに育てられるわけないでしょう。あの子たちのためよ。女児だけを残した理由は？私と同じだからよ。つまり、あなたは自身の異常性を認識していたということですね。あなたは出会い系サイト等を通じて複数の男性と。女だったら誰でも当然のことでしょう。あの人たちは私の中で今でも生きてる。ええ、それについては後日、外科手術によって切除が予定されています。SCP-34JP。何を言ってるのよ。そんな権利ないわ。おかしいんじゃないの？ええ、必要ありません。これは強制的措置です。あなたの境遇には同情いたします。それから、あなたの出産した児童に対しても検査の上、異常性が認められた場合同様の措置を行います。以降、SCP-34JP は反響欄となったためこの日のインタビューは中止となりました。後日、鎮静化を待って再度行われます。前原博士による試験。不適切な内容のため削除。以下は SCP-34JP への3度目のインタビュー記録です。インタビューには七姿勢の武装をした警備員立ち会いのもと、女性博士によって行われました。インタビュー記録20、年3月11日。こんにちは、SCP-34JP。今日はいくつか質問させてもらいます。まず一つ目、あなたの体には6人分の袋があります。あなたが関係を持った人数と合わないようですが。いいかしら SCP-34JP。もしあなたが協力しないと言うなら。いらなくなったら、吐き出せるわ。体外へ排出できるということでしょうか？そうよ。ありがとうございます。次に、あなたが今まで出産した子供たちの名前を思い出すことができますか？忘れたわ。全員？全員よ。何も思い出せない。顔を見れば思い出すかもしれない。それはできません。ええ、でしょうね。本当は私の子を全員確保しているなんて嘘なんでしょ？そんなのできっこないわ。どうしてそう思うのですか？その手には乗らないわ。言って、あんたたちは何人、私の子を誘拐しているのよ。つまり、正確な出産数を覚えているのですね。以降、SCP-34JP は質問に対して沈黙を続けています。尋問の結果対象は出産した児童の数を把握している可能性が高く、現在薬物投与による確認調査を検討しています。古典 SCP-34JP に対して外科手術を行い、子宮周辺7部内部の SCP-34JP 位置を切除したところ SCP-34JP 位置は直後に生命反応が停止。対象はそれ以降、妊娠はしていません。SCP-34JP の別個体が未収容のままである可能性が高く、調査及び確保を急務としております。